悪いところ探し上手なんですよ。悪いところばっかり見てるとやる気がなくなったり人間関係も悪くなるんですよ。いや、確かに仕事をそういう風に捉えて楽しめるから成果出やすいですよね。そっか。こんにちは、もんじです。このチャンネルでは今の時代に通用する組織づくり、育成術など役に立つ内容をお話ししています。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。はい、本日もよろしくお願いします。お願いします。今日はですね、はい。成長の秘訣。成長の秘訣。はい、ほというか、成長の秘訣は、やっぱり、仕事好きになることだと思うんですよ。仕事好きになる。いい言葉ですね。じゃあどうやって好きになればいいんだと。はい。なれないよと。みたいな人多いんで。これ本当に大切な思考ですよね。先日、ニュースの記事でですね、経営者の記事が載っていて、はい。その人こんなこと言ってたんですよね。僕はいいところ探しが得意だったと。自分は成功した要因の一つに、成長の秘訣は好きになることだと、言ってたわけですね。本当にその通りだなと思いました。僕もですね、14歳で働き始めた時に、そもそも仕事って何なのか全く分かってないわけですよ。やったことないから。でも逆に中学生だったから、変なバイアスとか色眼鏡なかったんですよ。仕事って大変だよねとか、辛いよねとか、全くなかったんで、仕事初めてやった感想は超楽しい。14歳ながら、もっと早く働けばよかったと。仕事っていいなって本当に純粋にそう思ったんですよね。すごいお客様から感謝されるし、なんかやってて楽しいし、みたいな。僕も実際そう思ってたなと振り返りましたと。これ本当にすごい大事なんですけどね。やっぱりいいところを探す習慣が仕事の楽しさや成長につながるっていう視点は、どんな環境でも活かせる大切なマインドセットだと思うんですね。整理していくと、仕事を好きになる秘訣って、やっぱいいところを見ることですよね。いいところを見る。仕事好きじゃないとか、好きになれない人の多くって、悪いところ探し上手なんですよ。しちゃいますね、でも確かに無意識のうちに。例えば人とか環境とか、いいところを探す習慣を持つとポジティブになるんですよね。悪いところばっかり見てるとやる気がなくなったり人間関係も悪くなるんですよ。いや、確かにそれはありますね。いいところ見たらそれが周囲にも伝わっていい関係生まれるんですよ。例えばあなたこれがいいところだよねって言ったら言われてるのも嬉しいじゃないですか。そんなことないよ。あなたもこういうところいいよね。こうなるんですよ。悪いところ、この逆ですね。あなたこういうところ悪いよね。なんでそんなこと言わなきゃいけないの？あなたもこういうところ悪いでしょみたいな。もうこういう説明したらバカでもわかると思うんですけど、悪いところって何が得すんねんって思うわけだね。なるほど。いいところを探すことが自分の未来をも作るなと思うんですよ。さっき言ったね、経営者記事もそうですし、僕もそうなんですけど、最初からいいところを見れたっていう、そういう性格だったっていうのは、だからこそ仕事を楽しめたり好きになれたわけですよね。僕は好きっていうのもちょっとあれなんですけど、好きとかも通り越してもう生活の一部もうほぼ仕事の生活なんで、もし最初に悪いところ見てたら多分こんなになってないかもしれないです。つまりはだから今の環境の見方次第で自分の未来も変わるってことですよね。なるほど。環境を変えるんじゃなくて、まずは見方を変えてみる。視点を変えてみる。なるほど。いいところを探す習慣を持つと、環境そのものが変わったように実際感じちゃうわけですよ。変わってないのに。どんな職場でもどんな人間関係でも見方次第で前向きにできる。他人を変えるとか環境を変えると結構難しいんですよ。でも自分がどう捉えるか、自分の視点をどうするかは自分でできるんで。確かに。だから、例えばですけど、うちの会社小さいからこういうことができないって言う人いるんですけど、でもそれって逆にしたら強みだよなと。成果を出すよなんて言うかっていうと、うちの会社小さいからここまでできる。うちの会社小さいから細かい決まり事がない。だからやりたいようにやれるとかね。同じことなのに人によってやっぱり解釈が違うんですよ。必ず結果を出す人は解釈がプラスなんですよ。なるほど。それって価値観じゃないですか。見方、視点なんですよね。自分のとにかく見方を変えるっていうことですよね。この考え方っていうのはどんな仕事とか職場でも役に立つし、人生においても役立ちますよ。友達関係でも夫婦関係でも子供との関係でも、仕事が好きになれないと感じる人のアドバイスとしては効果的だと思うんですよね。実際営業でもマネジメントでも基本を徹底することが大切なように、自分のマインドとか目線を整えることが仕事の成果につながるんですね。
だからもういいところ探しをする、ポジティブな視点を持つ、結果仕事を楽しいとか、やりがいがあるとか、成長すると。こういうサイクルをやっぱ意識することで、どんな環境であっても自分の可能性を広げられる。そう僕は思いますと。いいところ探しが仕事の成長とか楽しさにつながるのと同じように、悪いところ探ししちゃう人って、どんな仕事についても、どんな会社に行っても、前向きに働くことができないっていうのも事実あるんですよ。悪いところ探しをする人の特徴と問題点みたいなのを言うと、どんな関係でも欠点ばかり探すんですよ。いわゆる上げ足取りみたいなやつね。上司や同僚、会社の方針とかに不満を持ち続けますし、とにかく欠点ばかりに目がいって、自分の成長とかにつながる行動をしなかったり、当然モチベーションも上がらないし、仕事楽しくないし、環境を変えても同じことを繰り返してるんですよ。たとえ転職して新しい職場なら大丈夫と思っても、また同じように不満見つける人なんですよ。これいい加減気づきなさいと。つまり環境悪いんじゃなくて自分の見方が悪い。これが本当の問題じゃないですか。仕事を前向きにできる人との違いっていうのは、いいとこ探しをする人は、どんな環境でもポジティブに捉え、成長のチャンスを見つけるわけですよ。劣悪な環境であったとしても、劣悪な環境だからこそ、こういうことを気づけるとか、学べるとか、どう成長できるかなみたいな自然と考えてきますし、仕事をそういうふうに捉えて楽しめるから、成果出やすいですよね。さらにそれで結果出ちゃうから、さらに上向きになりますよ。前向きになりますよ。割とお探しする人は、どんな環境でも不満を見つけ、仕事に対するモチベーション下がるんですよね。この環境のせいでうまくいかない。この会社だから、この上司だからうまくいかないって考えて、自分を変えようとしないんですよ。自分のせいじゃないから。仕事に身が入らないで成長しないですよね。どこへ行っても同じことを繰り返し、自分に合わなかった、ダメな職場だった、良くない会社だったってなっちゃうんですよ。とにかく決定的な違いとしては、どんな環境でも成長できるのか、どんな環境でも前向きになれないのか、こういう差が出るわけですね。だからこそやっぱりいいところ探し、それすることが仕事を前向きに捉えて自分の成長につながる大切な、思考だったり習慣なんですよね。僕思うんですけど、自分と仲良くなった人、自分が接した人って今まで生きてきて、そんな悪い人いないですよね。みんななんか1対1で話したらみんないい人ですよ。ほとんど。だけども何かしらのその関係性のちょっと都合で、とかなんか悪いことしちゃったりとか、ちょっと人間的にみたいなことやっちゃう人が一部いますけど、でもやっぱ1対1で話してたら基本的にはみんないいやつですよね。いい人ですよね。そうやっぱり思ったんですよ。だから本当にちょっと話変わりますけど、僕は引っ越しやってて本当思ったのは、現場行ってて、世の中いい人多いなと思ったんですよ。僕らはね、スタッフとして行って、ほとんどお客さんですけど、みんないい人多いなと思って、世の中捨てたもんじゃないなって正直思いましたよね。今でもやっぱ現場出たら思いますし、従業員においても、ロックでもないね、世間から見たらロックでもない感じだったとしても、でも話したらやっぱり基本いいやつなんですよね。ちょっと間違っちゃったりするだけなんですよ。なるほどですね。いいところ探しの話すると、いやーでもいいところ探すの難しいなーっていう人いるんですよ、結構。でもそういう時に僕はコツを言うんですよね。大体人ってなんか癒やしいから、例えば A さんのいいところを言ってって言うと、例えば5個ぐらい言えたとするじゃないですか。じゃあ A さんの悪いところ、もしくは気になるところ言ってって10個ぐらい出るんですよ。なるほどと。でもこれ自分もそうだなと思って、正直言ったんですよ。だとしたら逆にすればいいじゃんと思ったんですよ。例えば自分が A さんに対して気になること、ちゃんと確認してから行動しないよね、みたいなのあったとするじゃないですか。でもそれって裏を返したら行動力あるよねと。普通の人は失敗したくないからいろいろ考えて失敗する確率を減らして動くんですよ。大体の人はこうですよね。その人は考えずに動くよねって言うけど、逆に言うととりあえず行動力があるよね、すぐやるよね、みたいな。裏返すところなんですよ。なるほど。強みと弱みって表裏一体で、だからいいところ悪いところも表裏一体なんですよね。そうやってじゃあ分かった、いいところ見つけられないんだったら気になるところとかちょっと嫌だなと思うところ出してけど、言わなくていいよと、自分の頭の中でねと、それを裏返しにしろと。裏返しにする。すぐ人にペチャペチャ喋るよね。
うやって裏返しにするんだと思うけど、社交的ですね。なるほど。裏返しというか変換してくるんですね。はあ。例えばなんか、あとは、話が長いよねとかも、逆に言うとその会話力ありますよね。俺そんな喋れないよ。みたいな。こうやって考えていくと結構いいとこ出るんですよ。確かに。だから全部裏返しにしたりとか変換しちゃえばいいわけで。なるほど。それを頑張って脳でトレーニングしますよね。そっかそっか。いいこと聞きました、今すごく。それだけでもすごい価値があって、大体の人はさっき冒頭に言った、お前考えないですぐ行動しやがってって怒るんですけど、僕はそう考えてると、その人の強みを見出したし、その人の強みを理解したんですよ。なるほど。この人はすぐ行動してくれる人なんです。だとしたらそういう特性を生かして、これやってくれ、これどうだって持っていくべきな話ですからね。なるほどですね。ありがとうございます。ちょっとまとめますけど、はい。環境ではなくてですね、見方がやっぱり決めるんで、成長の秘訣は好きになることであって、好きになるにはいいところを見る習慣をトレーニングしましょう。だからいいところ探しができるように、いいところ探しをしてみることから始めましょうと。仕事を楽しめるかどうかとか好きになるかどうかは、ひいては成果出せるかどうかは、職場や仕事内容はちょっと一旦置いといて、自分の見方、視点次第だと。いいところ探しをする習慣がある人は、どこでも前向きに成長できるし、一方で悪いところ探しばかりする人はどこへ行っても満足できず、仕事を好きになることなんか永遠にないですね。はい。最終的に成功するのは、悪いところ探しばかりする人ではなくて、いいところを探せる人だと思うので、これはもう自分が気をつければ、今からでも明日からでもできることだから。すぐ実践できますね。そういうふうに考えてやっていってほしいなと思います。はい。ありがとうございます。皆様からいただくいいねやコメントはいつも見ていて大変励みになります。この動画が気に入った方は、ぜひいいねやコメントをお願いします。